美咲さん、ごきげんようです。はい、ごきげんよう。美咲さん、はい、どうして挨拶の時やっぱ元気だもんかな。もう年だから。いや、でも挨拶って元気ですよね。挨拶大概、そうですね。だってねえ、こう出会った時に、はい、おはようございますとかって言ったらおかしいですもんね。そうですよね。ねえ。あ、すいません、もうすぐ燃え尽きちゃうんで。え、今燃え尽きちゃう。私だって燃え尽きちゃうかもしれない。いや大丈夫。愛は永遠。愛は永遠。あ、燃え尽きる場所が違う。あ、うまい。違う。どこが燃え尽きます、美咲さん。いや、僕は肉体的にもう燃え尽きちゃうんじゃないかな、なんて。あ、それって2つの意味ありますよね。はい、え、マジ？肉体的に燃え尽きるっていうのは、はいはいはい、もちろん命が燃え尽きるっていうのと、はいはい、それから体を燃え尽きる、はい、ことが終わった後に燃え尽きると。どーきた。きた。ね、ことが終わった時にタバコを一服、うん、っていう人もいるでしょうね。いや、今あのね、聞いていただいたこの胸の振り子っていう中にタバコの煙がもつれる思い、タバコの煙、あ、私が言葉がもつれちゃった、うん、タバコの煙ももつれる思いっていうのが出てきますけども、これ渋いですね、これ ね、 ね、そのそもそもね、私に美咲ちゃん、はい、この胸の振り子、はい、普通すごくなんか胸の振り子って言葉いいですよね。いいですよね。だって胸の中に振り子なんてないじゃないですか。振り子なんか普通ないですよね。それはないですよ。それをね、はいはい、タイトルにして表現ね、なんか例えばそのなんか文章の行間みたいな世界ですよね。私の家路っていうアルバムにこの歌も入れたいなっていうふうに、はい、あ、うん、
話してて、それで結局入れなかった歌なんですけど、やっぱりなんかこう、なんかこうノスタルジーを感じるじゃないですか、はい、そう思いませんか？思います、思います。ちゃ、ね、すごいできてるし、ちゃんと、うん、ね、すごいセンスを感じます ね。こういうのは粋って言うんでしょうね。粋で、いなせな。いなせって美咲さんどういうあれなんですか、言葉なんですか？あ、いなせというのは、うん、やっぱり粋と同じような意味で、はい、かっこいいとか、うん、大概でも、うん、いなせっていうのは男の人のこと言うんでしょ？そうなんですけど、女性にも言います。いなせな女って言うんですか？はいはい、基本的には男性だったんですけど、うん、語源というか、いなせというのは、はい、いなっていうのはボラの幼魚なんですよ。あ、お魚？はい、はい、それでちょんまげあるじゃないですか、はい、ちょんまげがこういうふうに乗せるじゃないですか。あ、昔の時代、はい、時代それをね、ちょっとこういうふうなちょんまげのやつ、あ、曲げるんですね。そう、曲げちゃう、うん、それがいなせなの。いなせっていうんですよね。ボラの背中の、はい、ボラの骨が曲がってるらしいんですよね、幼魚。じゃあ要するにまっすぐじゃなくてちょっと曲がってるっていうのは、うん、そうそう、ちょっと曲がって息だねって感じ。なるほどね、そういう感じですね。そっか、あ、私の今日もベレンも曲がちょっと曲げてるけど、息でいなせなお姉さん。お姉さん、ありがとう、お姉さんって言ってくださって。美咲さん、お茶飲みましょう。あ、ありがとうございます。緑茶です。チェース。緑茶です。茶柱立つとか言いますよね。言いますね、2本立ってるとか言いますもんね。2本立ってるの、茶柱。茶柱が2本立つ時もあるじゃないですか。はい、本当？2本立った方がなんか倍エロティックじゃなくていいわね。1本立ってるとエロティックじゃないですか。マジですか？ その発想力すごいですね。そうですか、茶柱で負けました。エロティック違うか。茶柱エロシティズム。あ、いいですね、茶柱エロティシズム。なんか、うん、ケイさんの曲にありそうな。あ、今度、あ、じゃあメモっとこうか。茶柱エロティシズム。お茶は粉末ですか、それともお茶っ葉ですか？お茶っ葉ですね。粉末はだってないですもん。あ、今でもパックですね。パック。パックン。パックン、マックン、パックン。あ、パック。でも煎茶っていうか、お茶、あれは大好きですか、ね、あれでしょ、はい、千利休の、そうそう、から生まれた千利休と万利休、あざーす万利休と、はい、あともう一人は千利休これまずいな、ちょっと笑ってますよ、外で。これはまずいな。いいのか、 YouTube だけいい。美咲さん、暑いですね、ここ冬なのに抜くわけにいかないし。暑い、暑い、抜くわけにいかないですよ。抜くわけにいかないですね。大丈夫です、脱いでもいいですか。イサミ肌。イサミ肌ね。イサミ肌ってどういうこと言うんでしたっけ。結構勇気があって、うん、ケチケチしないし、勇気の勇ですね、イサムって。そうですね、はい、女の人に関しても言いますね。あ、イサミ肌って、はい、イサミ肌で切符のいい、なるほどね、姉子とか、はい、なんかこう、あ、ケツまくっちゃうとか、そういう感じ。そうですね、ケツまくっちゃうというのはバックれちゃうとか、あ、逃げちゃうとか。逃げちゃう、それはあんまりいい意味じゃないのね。そうですね、はい、言葉って面白いですね、美咲さん。言葉面白いですね、言葉遊び、はい、そこあかなくこう感じられる控えめな色気っていうのが粋らしいですよ。だからおけいさんじゃないですか。え、私、ええ、あ、違います、私結構強烈ですから、割と表現何強烈ラッパの痛烈マージョリンって、あ、知らない、あ、何ですかそれ。森山加代子さんが歌ってヒットして、あ、私はあなたに抱かれて蝶になる。そう、暑いですね。暑いです。脱ぐわけにいかない。
今日昨日のパンツまだ履いてるし。あ、そう、え、本当？いや、昨日のパンツ履いてるんですか、美咲さん。本当裏返して。でも綺麗なパンツですか。大丈夫、綺麗なパンツ。あ、分かった、美咲さんなんとなくルイ・ヴィトンのパンツ履いてそう。いやいや、履いてない。あ、アマゾンで10個入りで1800円ぐらいのパンツ。本当、はい、それ1回洗濯したら切れちゃいそうです。切れちゃいそうなんですけど、この前洗濯したらセーフ、うん、分かった、はい、ねえ笑おうよ、お腹すくまで、ねえ話そうよ、旅人も一人で生きられぬ人間なんだ。